今回はお腹を鍛えるんではなく引き締める方法を紹介していきます。男性はお腹を割りたい、女性はお腹を引き締めたい、そう思ってると思いますが、実はメニューって全く違うんです。お腹を引き締めたい女性や腹部を細くしたい男性にぴったりなメニューになってます。お腹を引き締める方法って何って思った方多いと思うんですが、これは姿勢と呼吸にあります。普通の腹筋メニューは力んで息が止まってしまったり、引き締めるために大切な深層腹筋が使えてないとお腹の引き締め効果はないんです。腹筋でお腹なんか引き締まるわけないじゃんって思った方も多いと思いますが、お腹の力を抜くと出ますよね。力を入れるとへこみますよね。へこませる筋肉がつくほどお腹はへこむんです。なのでしっかり今回は使っていきましょう。今回行うポイントは、息を長く吐いてください。目安は7-10秒、1種目3回行います。3呼吸です。息が上がってしまうと呼吸が浅くなるので、息が上がらないようにゆっくり行っていきましょう。まずはこのような状態を作りましょう。片手は腰、スマホ見ながら横を向きます。ちょっとお腹を前に出す感じで息を3回吐きましょう。いきます。1、2、できれば7-10秒です。4、5、6、7、8、9、10、吸って吐く。どんどんお腹を引っ込めていきます。8、9、10、OK です。今度は反対です。見ながら一緒にやっていきましょう。息がなくなったら戻って吸ってください。3回やればいいです。いきましょう。お腹をどんどん引っ込めます。4、5、6、7、8、9、10、 OK です。次はそのまま横に倒れて息を吐きましょう。3回ずつです。4、3、4、しっかりの吐き込んで6、7、8、9、10、息が結構上がってきますよね。呼吸を戻しながらね、行っていきましょう。いきましょう、反対です。2、3、4、5、6、7、8、9、10、1、2、3、4、どんどん引っ込めて6、7、8、9、10。分かりにくい人はね、お腹に手を当てて引っ込めてください。2、3、4、5、6、7、8、9、10。 OK です。次は楽に座った状態で手をお腹に当てて、手で押さえながらお腹を引っ込みましょう。3回いきましょう。スタート。2、3、4、5、6、7、どんどん引っ込めて10。 OK。 ちょっとね、呼吸をね、戻していきましょう。それではうつ伏せです。肘をついた状態からお腹を上に持ち上げながら息を3回いきましょう。いきます。1、2、お腹をどんどん引っ込めて4、5、6、7、8、9、10。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。どんどん引っ込めて2、3、4、5、6、7、8、9、10。 OK です。次は手を脇の下について体を反らしましょう。これで息を3回いきます。いきましょう。
OK です。次は少し手を前に出して、同じように体を持ち上げます。しっかり後ろを向きます。肩の上に顎を乗せるようなイメージ。これで呼吸を3回。いきましょう。スタート。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10 OK です。反対も同じです。いきましょう。スタート。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10 OK です。今度は肘をついて右足を横に持っていきましょう。これで後ろを向いて同じように呼吸をしましょう。いきます。スタート。しっかり後ろ向いて3、4、5、6、7、8、9、10 OK です。反対も一緒。足を横に持ってきてしっかり後ろ向きましょう。いきます。スタート。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10 OK です。次は手を脇の下で上体反らします。これで足をこもっていきましょう。同じように息3回です。いきましょう。スタート。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10 OK です。反対も同じようにいきましょう。いきます。スタート。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10 OK です。しっかり呼吸を7から10秒吐くことができてくるとお腹はかなり引き締まります。今回最後までやった方は翌日のお腹の引き締まり具合を確かめてください。お腹が引き締まった感じしたよって方はよかったらコメントで残してください。毎日続けることで腹部が引き締まっていきます。